はい、すいません、皆様お待たせいたしました。それではいろんな意見が、コロナの中ですから意見があるけれども、我々は淡々として守備一貫、この準備にそれでみんな邁進してきたと、そしてバッハ会長がそうした気持ちで強く話していただけることは、我々にとっても非常に勇気づけにもなるし、ありがたかったということも申し上げておきました。まあ、そういう基本的にはそういうやり取りが中心であったと思います。外国人観客を含む、観客の扱いについては、何か、できるだけ多くの人に接種されることが好ましい影響を及ぼしてくれるだろうということは思いますけれども、我々は仮にワクチンがない場合でも開催できるということを前提に、議論してきましたので、問題はそういう形で解決していくというふうに思っています。ありがとうございました。はい、どうもご苦労様。